本当はさ、俺こう舞ちゃんが先に酔っ払って「でもしょうがねえなこいつは」なんて言って俺たちがまともな話をするっていうそういう俺は構想を抱いてたんだけど、あ、そうなんですか。舞ちゃんが一番しっかりしてる。いや、マジ酔ってますけどね、わりかし、ねえ、生まれましたね、はあ、でも酔い方が大人になってきたね。あ、本当ですか。舞ちゃんはね、もうやだ、もう21ですからね。ねえ、素敵。ちょっとさ、俺一回おしっこ行ってくる。はい、出ました。あれ、これ多分これ使うでしょ。監督、この今俺おしっこ行ってくるってここら辺使うと思うんだよね。ここ使ってちょうだい。こうやって俺がこうやってこうやるでしょ。こうやるとね、早送りしてた監督があれ、なんか今なんかアピールしてないって思うでしょ。Wi-Fi マックスの場所こうやるでしょ。ここです、これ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 。ヒーロー好きの人にこう広めるためにはどうしたらいいんですか。そのいやー、その舞ちゃんは一番ヒーロー好きだから、やっぱその舞ちゃんのネットワークでこう広げてもらうためにはこうどうしたらいいんですか。どうなんでしょう。でも鈴木も実はそんなにあのヒーロー好きの中でそんなヒーロー好きですっていう感じもなくて、あ、まだまだなんだ。そうなんです、あのヒーロー好きっていうのはそもそも結構ホモソーシャルなんですよ。その男性がメイン主導権を握っている社会っていうか。ああ、なるほどなるほど。そうなんですよ、うん、だから結構女の子だとちょっときついものがあるというか、うん、なんで、わりかしそのまあ力もね、持ちづらい。ああ、寝てる。あんたが今、質問したんでしょうか。思い出しそうなんだけどね。いや、そうなんだ、調べる。それで、それにはまだ早いっていうセリフがあるんだよ。そう、ギムレットだ。ギムレットが来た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 。なんでもいいけども、ライムジュースのレモン柄はこれがいいみたいな。ライムジュースの柄はまたそれまた甘ったるい感じのやつで。それは、あれだね。あ、でもあれなんですよね、あの、うん、探偵小説とヒーローものってすごい通じるところがあるな。はいはいはい、なんか分かんないんですけど、どういった分でなんか自分的にどこがっていうのは言えないんですけど、うん、なぜか探偵小説が好きな人って最低ヒーローものが好きだったりするんですよね。多分そのなんていうんですか、その正義に基づいてその人を裁くそのカタルシスというか、うん、っていう部分において似てるじゃないですか。その最初の方はどんどんその怪人に襲われて恐ろしい世界になっていく、そこでヒーローが出てきてその倒すみたいな乗って、すごいそのあの人がどんどん殺されていって、それを簡単でが解決してその人が逮捕されるっていうのとちょっと似てませんか。なるほどね。探偵っていうのはもうすでにヒロイクなんです。そうなんです。うん、神の啓示とかいう言葉があったりするくらいなんですけど、つまりなんていうんですか、正義に基づいて、うん、その人を裁く権利のある人、真実っていうのは人を裁く権利があるんだみたいな、うん、そういう神概念に基づいて生まれた世界観だったりするので。ああ、そっか。でもさ、その変身っていう意味でいくと、うん、あ、でも私は逆に変身っていう意味こそが探偵小説だと思うんですよね。ああ、そっか。でも今俺変身って今質問しようとした矢先に自分で気づいちゃったんだけど、はい、今さっき言ってたさ、その明智小五郎が変装の名人だったって、そういうことだよね。そういうことです。こうめくった瞬間に探偵になるっていうのが、すでにこう変身って言った時に仮面ライダーになるっていうのと同じだよね。うん、やっと復帰しました。聞いてた。聞いてました。クマケンのところは聞いてました。煽るね。煽りますね。ただ世間がどれほどこれに関心を持ってるかっていうのはこれは絶対ないと思うんですよね。しょうがない、ちょっと盛り上げないといけない。めっちゃ面白い。そのためのこの今日の飲み会ですか。そうですよね。そうですよ。そのきっかけ作りですから。そうですよ。お願いしますよ。あんまりネガティブなこと言われて、そうそうそう、このくだり全部カットですよ。そうですね、今のはカットしてもらって、はい、今のはカットしてもらって、そりゃそうなんだ、そりゃそうなんだけれどもってことです。じゃあ今ちょっと今見終わったってとこから始めていいですか。もう一回もう一回このアクションはね、ちょっと面白い、伝えたいですよ。あの1話2話にない本当のその過程をね、
かなりついに玉の海さんがもう叫び合う気持ちを持ってきて、うん、そう全然モチベーションかなんでしょう。どういうことなんでしょう。やはり狙われている。やはりが入ってますか。やはり何があるのか、超楽しみですね。誰に狙われているのか、どういう風に狙われているのか、それを本当に視聴者が楽しみにしているのかどうか、また言っちゃうか、そこが心配。もう一回やり直す。いや、やり直す。いや、そこをね、やっぱどう盛り上げていくかなんですよ。そういうことだよね。これ多分、うん、今思っただけですよ、うん、今ヒーローマンは今こんぐらいのアクセス数でこんぐらいの人が見てますってのが今あるじゃないですか、うん、で実際まあどんだけ楽しみにするかどうかはまあ別として人それぞれだと思うんで、うん、こうあるじゃないですか、うん、完結しない方がいいと思うんですよ。いや例えば今6話まで撮っちゃったとしても出さないで、そのスピンオフをいっぱい出しちゃうみたいな、大胆だから吉野君大胆ええ、だから6話までは撮るのは条件ですよ。俺の髪の毛とかいろいろあるんで髪の毛はいい、髪の毛そんなに気になってない、大丈夫あるんで、大丈夫この髪の毛いいんですけど、そうバールとして撮っちゃって、足したこれ、足した部屋ほら随分あるね、随分ある、俺の話はいいか、髪の毛引っかかっちゃった。で、そうそう、まあ、とりあえず6話まで撮るのは大前提として、はい、途中で、まあ、それは素材はあるからいいじゃないですか、で、スピンオフでいろいろこう、いろいろなところに広げてって、うん、ちょっと出し惜しみする？もっとさらに。で、その話題作りをもっともっとして、例えばそこでちょっと著名人を。1話から5話、5話まで見たことのある人を一択やすってそう、なんかもう全く別ストーリーでもいいんですよ。なんかその出てる人のあれをそこで笑う。じゃあその企画を今立てようよ、俺たちが。だからそうだからさ、本筋はその監督脚本家が考えればいいかじゃない。うん、でもその脇道を俺たちが考えたら、もしかしたらそういうことなんか、スピンオフってそういうことでしょ。そういうことです。ちょっと考えようよ。いや、そこでだって今ヒーローマンの本編があんまりヒットしてないのは現実なんじゃないですか。まだ2話だからね。そうだから、ちょっとスピンオフでもちょっと話題作りで全く別のルートから行くっつのもありじゃないかな。なるほど、ちょっと絵面を変えてみます。例えば何スピンオフ、例えばスピンオフね、まあ自分のスピンオフでもいいし、みどりちゃんとか、そう、みどりちゃんとか足立さんのスピンオフでもいいし、またキヨコさんとか、でもいいし、別のフィールドので、まあ全く別のところでもいいと思うんだよね。あ、もう全然関係ない、まあ、新しい新キャラ作っちゃって、それをちょっと著名人にしちゃって、で、それが実はタモナミとかと関係あるんだと、そうちょっと実はお姉さんだったみたいなとか、わかんないですけど、なるほど、うん、だからこう繋がってくんだみたいな、うん、なるちょっと今考えてみる、なんか、さ、あのさ、この間あの MA の時にちょっと話題にも上がったんだけど、はい、うん、バーテンダー京子さん、はい、あのバーテンダー京子さんがバーテンダー以外に副業を持っていて、おお、実は歌手だとか、はい、実は歌のお姉さんでしたってだんだん京子というバーテンダーと焼き柄清子さんがだんだん一致していくって、そういう話をこの間したんだけど、うん、そう面白いですね。そういうのもあるね、うん、あんまないかな、ない厳しいなじゃあこういうのは、はいはい、あの会社の同僚みどりちゃんが、はいはい、あのそのみどりちゃんの役をやっている同じ構図になってるけどみどりちゃんの役をやっている鈴木舞ちゃんが、はい、あの好きじゃん、その編集するのが、うん、で、それがさ、あのみどりちゃんも実は あ、でもこれあるかも、んみどりちゃんもヒーローに憧れてて、で、週末とかこうコスプレとかやってて、うん、こうやってんので、それをで、タマナミが本当のヒーローだってことを知っちゃうんだ。そういうことですか。で、タマナミはそのなんかコスプレ会場とかにこう見に行ったりなんかして、それであのなんかこう接点が生まれるんだけど、
玉波が変身するとこ見ちゃう、ね、そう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 、うん、玉波はだからみのりちゃんはただヒーローに憧れてるすぎないんだけど、うん、玉波は本当のヒーローなわけですよ、うん、でもおヒーローになったら 見れないんじゃないですか。あ、そっか、うん、そっか、悪意を持ってる人は怪人になっちゃうけど、その空間に悪意を持ってない人がいたらどういう風に映るのかってまだ何もされてないじゃないですか。消えるんだよね、今のとこ消えてるね。消えるんですか、うん、あ、これで結構いい話してるこれ、うん、うん、今のとこ消えてんだよね。そうなんですね。だって2話もそうじゃん、あのさ、あの、あ、そっか、足立さんが消えてんだ、うん、足立さん消えてるじゃん、足立さん、剛さん、剛さん消えてる、剛さん消えてるし、あのなんだっけ、あの、はい、露出鏡ちゃん、露出鏡、そう、あの時にキャーって言ってる大湯 の女の子、お姉さん消えてるでしょ。消えてる。西島さん、西島さんね、あれ西島さんですよね。西島さん綺麗な人だったね。西島さんもっと出てほしい。西島さんもっと出てほしいです。あれちょっと脚本家の酒井先生何とかできないですか、ああいうの。そうですね、お願いします。また出てもらいたい。ふなっしー好きなんですよね。そうふなっしー、そうなんですよ、ふなっしーがすごい大好きなんですね。ツイッターですごいふなっしー大好きなんですよ。船橋の人なんですか。違う、まあ、関係ない、関係ないです、はい、でも今思ったんだけど、うんうんうん、例えば909が俺をヒーローにした理由は、うん、敵がいるからなんですよ、きっと。で、絶対そうだと思うでしょ、はい、ということは909の敵が地球に来ててもおかしくないんですよ。同じことをやってて、例えばテレビでもこう乗り移ってて、うん、それがその舞ちゃんに乗り移っててもいいわけですよ、ヒーローとして。そのお前のヒーロー、なるほど、あれですよね、つまりあのシャドウムーン的な立場ってことですよ、うん、あ、今地球上の敵を相手にしてるけども、うん、もしかしたら909がターゲットにしてる別の敵がいるんじゃないかという仮定ね。それ、そう、そう、そう、それ面白いですね。面白いですね。で、いて、そいつはそいつで日本、うん、その地球人を、はい、その地球人をこうこうこう、だこうその玉編みみたいな形で調教してるわけですよ。うん、ね、それがたまたまそのまさまえちゃんだってもいいし、その新しいキャラクターでもいいんですけど、はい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 、そのシャドウムーン的な立場のやつが出てくるわけですよ。で、玉波と対峙するっていうことですよ。なるほど、はい、だから玉波と対峙した、はい、そっちのヒーローウーマンが、はい、その向こう側に別のラジカセを持ってるから、そうそうですね。なるほどね。そのラジカセはテレビかもしれないし、わからない。逆にしかもヒーローは白、白は黒だから、その敵のライバル黒は白とかね、うん、はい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 、ね、似合うね、なんか白いのでさ白いなんかね、衣装で、真っ白な衣装で、ね、白いサングラスなんかかけちゃって、うん、だから実際その909の敵が、まあ、一人だってわけじゃないと思うんですよ。だから実際地球を助けに求めて生きているんで、敵はいっぱいいてもおかしくないんですよ。いや、ちょっとそれ面白すぎるわ。これカットになるかもしれない。これ面白すぎるわ。あ、終電で帰る感じなんですか。あなた帰るつもり、帰るつもり、終電で帰らないつもりですか。うん、もうあなた帰さない、朝までコースだって最初から思ってます。あなた明日は何かあるの。明日は特にないですけど。あ、なんだよ。じゃあいいじゃないですか。じゃラーメン食いに行こうか。ラーメン食いに行こう。とりあえずラーメン食いに行こうか。とりあえずラーメン、今のうちだから、その終電っていうか、そのラーメン屋が閉まる前に。あ、全く腹減ってました。腹減ってないけど、いやでも意外と炭水化物取ってないから多分食えますよ。すげえ発想。意外と炭水化物取ってないから食えますよってすごいですね。いや、それちょっとご馳走させてよ。だから俺好きなんですよ、このラーメン屋。楽しみ、行きましょうよ。行こう行こう行こう。じゃあ、まず切ります。はい、これからとりあえず、近所のラーメン屋に行ってこようと思います。すいません、後でまたカメラ回します。監督ごめんなさい、回すかな、ごめんねなさい。はい、よし。